こんにちは、ハルトです。ナインナースツリーのポッドキャストへようこそ。今日は本の要約とレビューをします。現代社会では、職場や家庭、友人関係など様々な場面で強い感情に振り回されることが多く、冷静さを保つのは容易なことではありません。アダシュジュによる感情的にならない本とのサティは、感情をコントロールし、穏やかに日常を過ごすための事件的なアドバイスが詰まった一冊です。精神科医としての豊富な経験をもとに、弱者は人間関係や地議とのストレスの中でどうすれば感情を暴走させず冷静な対応ができるかについて具体的な方法を紹介しています。この本は怒りや不安、絞りといったネガティブな感情に悩む人々に対し、その感情との向き合い方やストレスを和らげるための思考の転換数、そして感情を上手にコントロールするためのコミュニケーション手法まで、食生活で役立つヒントを数多く提供しています。感情的にならずに冷静でいることは、単に自分を守るだけでなく、周囲との良好な関係を築いたり、ビジネス上の信頼を得ることにもつながります。本書は自分自身の感情に振り回されがちな人はもちろん、他人の感情の波に左右されやすい人にもおすすめできる事件的ガイドです。この本の重要なポイントをお伝えします。まず最初に、感情のメカニズムを理解する和田救助書記はまず、感情の仕組みについて詳しく説明しています。怒りや不安、悲しみなどの感情は、脳内の特定の部分が活性化することで生まれ、それがストレスや過去の経験と結びつくことで増幅することが解説されています。本書では、感情は決してコントロール不能なものではなく、発生のメカニズムを知ることで自分自身の感情の波を客観的に捉えることができると述べています。例えば、怒りが浮動しそうな場面では、その感情の根底にある恐れや不安を見極めることが大切であることが書かれており、この自己洞察が感情コントロールの第一部であることを説いています。感情が湧き上がるプロセスを理解すると、無意識に反応治療するのではなく、意識的に行き来つける余裕が生まれるため、日常生活のさまざまなシーンで役立てることができます。次に、感情との距離を取るテクニック。感情に圧倒されずにいるためには、自分自身と感情との間に適度な距離を置くことが重要です。本書では、自分自身を第三者の目で眺めるというメタ認知的な視点を持つことで、意識の感情に流されることが少なくなる方法が紹介されています。例えば、怒りがこみ上げた時に、今、自分は怒っているとメンタライジング、心の状態を言語化するだけでも、感情に整理がつきやすくなると述べられています。また、感情が寂しくなった時には、物理的にその場を離れる、深呼吸をして意識を置く、考えていることを紙に書き出してみるなど、シンプルで実践的な方法も推奨されています。感情から意識的に距離を取ることは難しいですが、習慣化することで冷静でいられるスキルが身につきやすくなります。さらに、感情を抑えつけない受け入れ方。感情のコントロールというと、感情を抑えつけてしまうことだと誤解されがちですが、和田氏はむしろ感情を受け入れることの大切さを強調しています。不安や怒りを無理に我慢しようとすると、逆にストレスになり爆発につながる危険性があるため、まずは自分はこのように感じているのだと認めることから始めるべきだと述べられています。自分の感情に気づき、それを否定せずに受け止めることで自然と気持ちが落ち着きやすくなります。また、深い呼吸やリラクゼーション、セルフトーク、自分への語りかけなどの方法も、感情を抑えつけずにうまく受け入れる具体的な方法として紹介されています。そして、他者とのコミュニケーションにおける感情コントロール。本書では、職場や家庭、友人など他人と接する際にどう感情をコントロールするかにも重点が置かれています。ガダン氏は、相手の言動に隔立ちやすい場面でこそ、一歩にいて状況を俯瞰することの大切さを説いています。相手の言葉の裏側にある意図を冷静に読み取る意識や、一度感情的な言葉を飲み込み、言い直す技術も大切です。また、
トラブルが起きた時に感情に任せて反応してしまうと事態が悪化する場合が多いため、一旦距離を取ったり冷静な文章で対応することが勧められています。コミュニケーションにおける感情コントロールが厳苛な人間関係や信頼の構築につながることがわかります。最後に、ストレスマネジメントとセルフケア、感情がコントロールできない背景には、日々のストレスや心身の疲れが積み重なっていることが少なくありません。本書後半では、感情的になりにくい心と体を作るためのストレスマネジメントやセルフケアの重要性が解説されています。良質な睡眠をとること、適度な運動、食生活の安定、趣味やリラックスの時間を持つことなど、毎日の小さな積み重ねが心の安定につながるとされています。また、初期には医療機関や心理カウンセラーに相談することも有効であり、自分を大切にする意識も重要です。これらのケアを怠らないことで、感情に振り回されることを未然に防ぐことができると強調されています。結論として、感情的にならない本は感情に振り回されやすく、日々の生活や仕事にストレスを感じている方に特におすすめの一冊です。感情コントロールについては多くの書籍がありますが、本書は精神科医としての豊かな自力や日常で記事見できるテクニック、科学的な売り付けがしっかりと具体的に示されています。そのため、単なる精神論や抽象的なアドバイスにとどまらず、すぐに役立つ事件則としての強みがあります。職場の人間関係や育児、パートナーシップ、友人関係、ビジネス交渉、はたまた自分との向き合い方など、あらゆる場面で感情のコントロールは不可術です。本書を一度すれば、怒りや不安、絞りといった感情に支配されずに意思決定ができ、精神的に余裕を持って日々を過ごすコツがつかめるでしょう。また、周囲とのトラブルや摩擦を未然にほぐこと、信頼を得られる人間になるためのコミュニケーションにも大きく役立ちます。他の感情コントロール本と異なる点は、著者自身の臨床経験から導き出された具体的で現実的なノウハウが盛り込まれていることです。人生の髪を高めたい方、穏やかな心を持ち続けたい方は、ぜひ手に取るべき一冊と言えます。感情に流されず、納得のいく選択をしたい人こそ、この本から多くのヒントを得ることができるでしょう。ご支援いただける場合は、和田給食、ポッドキャストの説明に記載した Amazon リンクから本を購入できます。読後の感想をぜひお聞かせください。それではまた。